皆様こんにちは、山芋です。ついに来てしまいました。ついに山芋ちゃんのピクミン上限がいっぱいになりました。もう課金できなくなっちゃった。今3000匹までしか増やせないんですよね。野に返したら怒るでしょ。野に帰ってもずっとそばで見守っててあげるよ。怖い怖い怖い、こういう状態でしょ一箇所にギュッと集まってのね、こうやってずっとこう今まで野に返した子がまあこういう風にそばでずっといるみたいなイメージかな。これはお使いの画面だけどね。ずっといちょ怖いよ怖いよ本当に。あ、挨拶忘れた。あー、うっかりだったね。じゃあ、はい、今日も元気ですね。でもまあ野に返していいよって言ってくれたんだけど、野に返せないよ、特に古いピクミン。なんで？実はね、同じナイアンティックが出してるポケモン GO、 実は古いポケモンを持ってるとちょっと有利なことがあるんですよ。まあ、それはお友達とね、フレンドとポケモン交換っていうのがあるんだけど、まあ、そのポケモン交換の中にキラーポケモンっていうのがあって、まあ、お友達同士ポケモン交換したらなんか育てるのが有利になるポケモンがね発生するんですけども、まあ、そういう仕様があるんですけども、その中で2016年から2018年の古いポケモンを持ってる人と交換すると必ずキラキラの成長しやすいポケモンになるとかね。でピクミンはピクミン交換とかないから別にいいじゃんって思うと思うんですけど、私ももう来ないかなとも思ってるんだけど、万が一ね、万が一フレンドとピクミン交換ができる世界が来る可能性がないとは言えないわけですよ。で、ちなみにポケモン GO は2016年の7月にリリースされて、まあ、お友達とそのポケモン交換ができるようになったのが2018年の6月なんですよ。まあ、約2年で、ピクミンブルームはもうすぐ3年になりますねみたいなね感じなの で、急にねすごいアップデート来るから急にキノコでメガホン使えるようになったりとか、急に何かものすごいアップデートを、まあ、仕込んでくださる会社なので、怖くて近所にいる古いピクミン返せないんですよね。初期のピクミン返していいかな、何も考えずに返してもいいかな。返しなよ、どうせ最初は岩ピクミンいないし、レベル低いと色の三原色ピクミンしか持てなかったんだし、岩以外全部返せばいい。そんなこと言わないでよ。さっき野に返してもいいって言ったのに、岩以外なの？まあね、あんまり気にしちゃいけないよね。3000匹しか持ってないしね。野に返すか。まあなんで今こんなピクミンが圧迫してるかっていうと、まあこちらですよね。レアピクミンを育ててから野に返した方が、レアデコポイントが高いから、まあとりあえずまあストックしてるピクミンが今めちゃくちゃ多くて、そのストックを増やすために上限を今ねマックスにせざるを得ないっていう人がね、もう増やすしかないっていう人がたくさんいると思うんですよね。やっぱそうなると上限を上げていただきたいなっていう希望がありますよね。私的にはこう年内はまだいけると思ってたんですよね。仕方ないです。もうこれ課金ゴリゴリしてる人でこれなんでね、課金してない人はもう一匹ずつ持っててももう図鑑に埋まったら返すぐらいしないと厳しいですよね。ピクミン上限を課金してあげるじゃなくて、元々のデフォルトのピクミンの上限を上げるっていう方向もちょっと考えてほしいなとも思いますね。結構他のゲームでもあるし、ナイアンさんの今出してるモンハンナウでも、まあ、底上げで持ち物の上限増やしてくださったんで、課金しなくてもね、一人一人がプラスでドンと持てるように増やしてくれたりとかしたので、ちょっとピクミンをプラス100とかね、全員にちょっと余裕があるような形が望ましいのではないかなと独り言のように語っておきたいと思います。はい、ではこの動画の後にひたすらピクミンを整理します。2時間ぐらいで終わりますかね。それが今嫌すぎて動画終われないな頑張る、頑張れ。はい、頑張ります。ご視聴ありがとうございました。また別の動画でお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。